乗るか、俺の船によ。
そうでよかったぜ、親父。キーチと。親の名に恥じねえ戦いをしてみせる。俺がいねえとダメなのかよ。クソ生意気な。海兵も衰えたじゃねえか。ただの老兵になり下がっちまったか。放ったれが二階よ。スレイブ応戦。イエス。サボー来てたのかよ。ルフィ、話は後だ。まずは目の前の敵を倒しちまおう。クソ生意気な。強くなったな、サボ。俺とどっちが強えだろ。しばらく好きにやっちゅらえ。首を取りてえ奴はいねえのか。やられっぱなしってわけにはいかねえ。おっと、クソ生意気な。邪魔だなぁ、おい。
高に数えられる力を見たか。こりゃ白ひげだ。エースがお前んとこの隊長になった理由わかる気がするな。あの程度で喜んでいるようでは、そこが知れるというものだ。ほら、白ひげだ。野郎ども、俺に続け。あとは俺に任せろ。クソ生意気な。誰だと思ってやる。一騎当選の大海賊、白ひげだ。なんてでけえんだ親父。あの背中は俺が守る。敗れた以上飛行。この白ひげの力、見くびるんじゃねえ。エースが惚れ込んだだけあるな。さらにどもよ。くそ生意気だ。おお、誰も逃がさないよ。また会いたいものだ。俺を誰だと思ってやがる。一騎当選の大海賊、白ひげだ。まったくどいつもこいつも化け物じみていて怖いね。やられるとは思ってもみなかった。まだまだ。この程度か。笑わせやがる。おお、こりゃ手強いね。クソ生意気だ。相性がこの程度じゃ海軍の力もたかが知れる。成功したな。やった。さらにどもなんでここに四皇が。この戦争を終わらせに来た。若髪のシャンクスだ。あなたれが痛いよ。
放ったれが一気当選この程度じゃ海軍の力もたかが知れる。よくやった若い海兵、お前が命を懸けて生み出した勇気ある数秒は、良くか悪くかこの世界の運命を大きく変えた。くそ生意気な。力の差が大きすぎる。あなたれども、その息だ。くそ生意気だ。君は本気で行くぜ。俺を止められるか。ぜはははは。てめえだけは息子と呼べねえな。命を取って俺がけじめをつけるよ。ロヒエ、この傷の借りは返さず。足元ってのは何ね。放ったれが見たいよ。放ったれが一気当選。四皇に数えられる力を見たか。てか俺は白ひげだ。くしろ調子に乗れやって。さすが親父と同じ四皇だな。あなたれが武装剣勇戦。やられちまったか。くそ生意気だ。まだ暴れ足りねえ奴がいるのなら来い。俺たちが相手をしてやる。どうだティーチ。いや黒ひげ、やめとこう。まだ時期が早い。全員この場は俺の顔を立ててもらおう。戦争は終わりだ。
これで全てにケリがついた。野郎ども、ケールぞ。上出来じゃねえか。うらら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 ら。